Hello everyone and welcome back to Hyper Dimension Neptunia, Rebirth One, Sisters Generation. I'm Ranja, como and in between episodes I cleared every single one of the quests I had. Like seriously. All complete. Right, so yeah, we unlocked the event here now and we also got one here, so might as well check it, right? Alright, because one of the quests required me to beat a boss and the game is like a medal or something, so yeah! SE card? I guess it's better than SD card. Or maybe it's worse. Good question. Let's check. Fairly high levels, not that I can really take advantage of that. Oh well. Let's go to the station! Yay! お待たせしました。よかった。早速出発しましょう。That was quick。そうね。向こうがまだまずいことになってないといい。Yeah, let's hope so. It would be fairly bad after all. But before we do that, I did remember something I had to do. Check the timer. So basically, let's set it to around. That should be fine. Okay. There you go. Should be about the right time. Right. Let's go to the inbox. Yeah, no kidding. What's a ghetto? この国には女神様はいないから、きっと信仰もガクッと落ちているはずに。Yeah, that's a good point. どうぞ。先に教祖のところに行きましょう。ネプギアに用があるって話だし、あいつとは目的も同じなんだし、ほっといてもそのうち会うでしょうしね。Yeah, good point. こんにちは。人がいる。 あなたが箱崎千佳さんですか？え、あの千佳さんじゃないんですか？え、ああ、そうです。私が箱崎千佳です。Okay, something's weird, but. あなたはヌプギアさんだったかしら？ああ、私のこと知っててくれたんですね。 いいえ、それはその。ギアちゃんに用事があるって言ってたですから、知ってて当然ですよ。Basically。そういえば、そうですね。用事。はい、私に会いたいって言ってたって、イースンさんから聞きました。会いたい。ああ、そうだったわね。This seems really suspicious. Crap. で、どうしてネプギアを呼び出したの？え、あ、それはその、そう、モンスターを退治してほしいのです。それだけの用でわざわざネプギアを？それは、ほら、この国には女神がいないから。 モンスター退治も一苦労なの。だからベテラン女神候補生のネプギアさんにぜひ助けていただこうかと。Really suspicious。私なんて全然まだまだ未熟者ですよ。そんなご謙遜を。まあそんなわけで、町の近郊の草原にいるモンスターを退治してきてほしいんですよ。大したモンスターではないですから。
ネプギアさんなら楽勝ですよ。はい、任せておいてください。ネプギア、こっちにも用事があるでしょ。そうでした。私たちリーンボックスにいるゲームキャラの力を借りに来たんです。それでゲームキャラの居場所とか知ってましたら。あ、はいはい、戻ってきたら教えてあげますよ。わあ、すごく協力的な方ですね。ありがとうございます。でも私がゲームキャラを連れて行ったらこの国のカゴが。ああ、別にそんなの大したことないですよ。ゲームキャラの家具なんていくらでも持ってっちゃってください。よかった、それなら安心です。それじゃあ急いでモンスターを退治してきますね。At least I think I have figured it out。 よろしくお願いしますね。急に来やがったから焦ったぜ。バカが、このねえ、なんか怪しくない？え？何がですか？あのチカって人、ゲームキャラの情報、ましてや持ち出しまで簡単に許可するなんて、それに態度も全体的にうさんくさかったような。そうでしょうか。あまり人を疑うのは良くないと思うですけど。すごくうさんくさかったに。Yep。 でも教祖様だよ。私も気にしすぎだと思いますけど。まあ注意だけはしておきましょう。真偽がわかるまでは絶対油断しないようにね。Good idea。 Oh, so there's something here as well and something here。 Kimi!Four player two. What's hidden in it? Yep, that's the change items plan. Okay.Yay, someone nice, I guess. Okay. Mitage. Nice, I guess. Hi, I'll do live game coverage on my video side.Come and check me out sometime. No? Maybe not? I have a special report. Wait, this isn't a report. And you throw this away for me? Oh. Okay. お嬢さん。もし命と引き換えに世界を救えるとしたらどうするかね。なんですか、いきなり。例えばの話じゃよ。わかりません。でもそれしか手段がなかったらきっと。なるほど。Interesting。 ではもしそれが自分の命ではなく親しい人。それは。そう本気で考え込みなさるな。あくまで例えばの話じゃよ。Yeah, that would be really conflicting for anyone, I think. Well, anyone good at least. Let me guess, I have more quests, don't I? Of course I do.Anything else? Nope. ここに行くんだね。
Right, so we have something to find out over here. That's better. It was a little too close. Oh, nice, an eject button. Those are always useful. This area seems awfully familiar, you know. Oh. Already starting bad, I guess. Can I hit all of them? Doesn't seem like it. Yes, I can! Oh, yeah, I did manage to level up Broccoli quite a bit while I was doing the quest, so that's useful. Oh! Nice! Derp. What's that thing anyway? Yay! She leveled quite a bit. She was like level 24 before and now she's 34. Something around those lines. Oh, healing herb. I think I needed that for something. Yeah, one more. And there's the event. First... Oh, no, I can't go around. Of course it does. Okay. Ursa Scarlet? Sorry. すごい。調子に乗って敵の前に立つと、そういう目に遭う。はい。ヒアちゃん、大丈夫ですか？全く。何やってんのよ、あんたは。ごめんなさい。あの危ないところをこの人に助けてもらって。見てたわよ。悪かったわね。うちの子が迷惑かけて。気にしなくていいわ。半分仕事のようなものだから。 あなたたちはなぜこの危険な草原にいるの？教祖様に頼まれたんだよ。大使地下に。地下の様子はどうだった？おかしいところばかりで挙動不審だ。そう。一体どうしてしまったというのかしら。私たち来たばっかりでいまいち状況がつかめないのよね。 Good idea. Cave. Nice name, at least. I wonder what it's based on. Same one? あなたたちが知りたいのは私のことではなく Sounds about right. この国は 3年前から女神不在の状況が続いているわ。
それを機に犯罪組織の活動は活発化し、犯罪者の信者は日々増える一方。Interesting。メガンがいなくなってから。それでも教祖である地下を中心に最低限の秩序は保たれていた。数日前に何があったにゅ？犯罪心崇拝の規制が解除されたのよ。地下の一存でね。そんな、どうして教祖さんがそんなことをするです？良い方に解釈すれば、秩序を乱してでも国民の生活水準を上げようとした犯罪組織に身を投じれば、少なくとも。じゃあ、悪い方だったら？乱心したという言葉が適当かしら。ほんの数日前からってのが引っかかるわね。Indeed。今話せるのはここまでね。あまり憶測で物を言うのは好きではないし。ありがとう。参考になったわ。では、これで失礼するわ。また会うことも。I'm sure we will. And you're certainly better than the other red one. やっぱりあの教祖は怪しいにゅ。うさんくさいにゅ。そうですね。今の話を聞いてしまうと、信用していいのかどうか。教祖が悪い人だなんて考えたくないですけど。And we're back. Right. Let's finish this up. 本当に悪い人だったらどうするの？やっつけて解決するなら簡単なんだけど、もう少し情報が欲しいわね。With you. Right. Back to Linbox, I guess. Sure. チカさん、モンスター倒してきましたよ。チカさん。いない。Again?情報は欲しいけど、さて、どこから手をつけたものかしらね。教祖さんのことを聞いて回ったら、怪しい人みたいですもんね。誰かこういう時に、知り合いか友達か。もしかしてユニちゃん？ユニちゃん！ゲッ！ネブギオ！ゲって言われた。言うわよそりゃ。何突然私の目の前に現れてんのよあんたは。Yeah, that's clearly the right one. それは私が聞きたいよ。なんでユニちゃんがリーンボックスにいるの？あんたには関係ないでしょ。教えてよ、知りたいよ。ちあーん、わかったわよ。わかったから、そんなにジロジロ見つめないで。あんたと似たような理由よ。シェアを集めて、少しでも力を得ようとしてたの。この国なら女神もいないし、簡単かと思ってね。で、うまくいってるの？正直さっぱりね。特にここ数日は全然ダメ。しかも、女神が最も信奉すべき教祖から交付されたんだもの。このそんなにひどい状況になってるですね。まあ、だからって、おめおめ諦める気はないんだけど、この国のシェアは全部私がもらうんだから。あ、ユニちゃん、行っちゃった。ここでも教祖ね。いよいよもっと怪しくなってきたけど。Full-blown modern art? Okay.もう一個決定的な情報が欲しいところね。まだチカさんが悪いって決まったわけじゃないですよ。困ったですね。今日みんな僕の歌を聴け。 5PV? わ、なんですかこの声。あー、ライブだ。そんなことしてる暇は、まあいいか。どうせ行き詰まってるんだし、たまには休憩も必要ですよ。よっ。今日はこんなに集まってくれてありがとう。みんなのためにどんどん歌うよ。ナイス。とっておきのこの曲だ。
素敵な曲。Oh, I don't know if actually showing it. はい、みんなも聞き入ってるですね。この光景だけ見たら犯罪組織に飲み込まれそうな国とは思えないわね。ああ、くそ。まだ肩が凝ってやがる。慣れねえことさせやがって。それになんだ？さっきからこの耳障りな音はよ。ちょっと嘘晴らしさせてもらうか。ああ、この曲もいいな。ん？あれは。どうしたですか、アイちゃん。ああ、久しぶりにいい気分だったのに、嫌なもの見つけちゃったわ。途中なのに、IF さんってばまだまだ行くよ次の曲は The next song! イエーイ。こんな胸くそ悪いライブ、めちゃくちゃにしてやら。バカな観客で悪かったわね。あー、てめえらも嫌がったのか。 Of course we are。 もう、嫁のせち、こんなとこで出くわすなんて。今はてめえらとことを構えたくねえんだよ。じゃあな。あ、逃げた。ほら、どけどけ。うわ、なんだお前。おい、押すなよ、いてえって。すみません、どうしてください。ダメです、こんなに人がいるんじゃ身動きできないです。何の、no comment。またライブの妨害をしようというの。Someone else? なんでここに？あなたたちは。な、妨害しようとしてたのはあいつよ。追いかけてたところ。そう。わかったわ。追跡は私に任せて。イェーイ。うわ、すごい。あっという間に行っちゃった。なんでこの人混みであんなに早く動けるんだニュー。really? きっと離れしてるんでしょうね。ここは素直に彼女に任せましょう。今日はありがとう。みんな大好きだよ。 So cute。 ライブ終わっちゃった。ケイブさん、ちゃんと追いついたんでしょうか。ごめんなさい、取り逃したわ。そう、まあ仕方ないわね。あいつの逃げ足の速さは折り紙付きだし。あなたたちはあの逃げた女と面識が。はい、下っ端さんにはこれまで何度も何度も邪魔をされてるです。ルビーなんて下っ端のせいで危うく滅ぼされかけたに。下っ端、それがあいつの名前。そうだよ。はい、そうです。そう、下っ端。改めて自己紹介を。私は警部、治安維持組織リーンボックス特命課の一員。 I wish she didn't speak so slowly because I'm not sure when she's finished speaking。 名前だけはね。現状は人員が全然足りず、治安の悪化を遅らせる程度のことしかできていないわ。唐突で申し訳ないのだけど、あなたたちも匿名化に協力してもらえないかしら。協力ですか？ええ、あなたたちの経験と、言葉は悪いけど女神であるという立場を利用させてもらいたいの。今の匿名化の活動では限界がある。これ根本から解決する手段を探さなくてはいけない。わかりました、協力します。またあんたはそんな安請け合いよ。何をするかも分かってないのよ。だってリーンボックスの人たちが困ってるんですし、放っておけないじゃないですか。そういうところは誰かさんにそっくりね。まあ、この国のシェアの回復も目的の一つだしね。You mean a certain nepo? 感謝するわ。
当面は私があなたたちに同行する。はい。 Is she joining? そういえばさ、どうして匿名化の仕事よ。ライブ会場の警備は、うん、重要な任務だから。ライブの警備が重要な任務なのかにゅ。彼女 5PB は匿名化の間接的な協力者なの。彼女は歌の力で人々を勇気づけ、犯罪心崇拝から目覚めさせようとしている。だから匿名化は常に人員を派遣して警備に当たっているのよ。Interesting. いろんな戦いをしてる人がいるんですね。でもそんな使命感からではなく、彼女にはただ歌いたい歌を歌えるようになってほしい。そのためには一日も早くリーンボックスの治安を回復しなくては。 We have a point. どこに行くの？One more event. I hope it's not too long. Kind of running out of time. ラムちゃん、ラムちゃん、あら、よその国でも声かけられるなんて、私たちってば有名人。ゲ、ネプギア。Again. またゲって言われた。私嫌われてるのかな。嫌いじゃない。会えて嬉しい。うん。ありがとう。ラムちゃんたちもリーンボックスに来てたんだね。まだ来たばっかり。少しでもシェアを集めようと思って。そっか、頑張ってるんだね。イエーイ。ネプギアちゃんが頑張ってるから私も頑張る。ふむむむ、そういうことだから邪魔しないでもらえる。そう簡単じゃないみたいよ。この国でシェアを獲得するのは。え、どういうこと？犯罪心崇拝規制会長？ラムちゃん、わかる？子供には難しかったみたいだね。バカにしないでよ。つまりその、チカって人が悪いやつってことでしょ？そうであれば話は単純だけど、チカの言動がおかしくなったのは、本当にここ数日のこと。悪と断定するのは、まだ早いと思う。じゃあ、わかった。きっとそのチカは偽物なのよ。偽物？そう、うん、悪いやつがすり替わってるんだよ。それなら辻褄が合うわ。そういう絵本読んだことある。その可能性は低いんじゃない？偽物だったらさすがに警部が気づくでしょう。いいえ、多分気づかない。私は人の機微には疎いから。外見が同じであれば簡単に騙される自信があるわ。そこに自信を持つのもどうかと思うんですよ。Good point. でもそれ調べてみる価値はありそうに。Yep. でもどうやってです？私たちも以前の教祖さんは知らないですし。ユニちゃん、ユニちゃんなら様子がおかしくなる前に会ってるかもしれません。Yes, it is possible. 探してみましょうか。素直に協力してくれればいいけど。ロムちゃんとラムちゃんも一緒に来る？うん、一緒に。私たちは忙しいの。教祖とか興味ないし、行くなら自分たちだけで行きなさいよね。そっか、それじゃあまた後でね。ツンツンデレツンデレツンツン。おう、ニューティンギ。And another new thing over here. Yay!
That's a lot of items. Well, anyway, I hope you have fun. Please comment, like, subscribe, whatever. Yeah, you know. Next time we will continue figuring out what the heck's going on, because there's apparently a lot of storytelling. So yeah, I'll see you next time. Bye bye, Cube!